あ、撮ってる。猫派の喧嘩し始めたぞ。伊藤ちゃん、ムツゴロウさんみたいにマスク取られますよ、多分寝っ転がれば。お、なんか持ってきた。何これ。お、いいね。伊藤さんが頑張ってる。みんな同じ洗礼受けてる。最初はな、俺だったもんな。そうなんです。最初の方と最後の方が一番食らうんです。いや、俺と吉水入ってきた時はほら、藤村さんが頑張って対応して。2人だから分散されてたんだけど。最初は俺が一番はい、お手、おかわりって。待ってて。面白い。邪魔しちゃうもんね。もういいで。座ったもん勝ちですよ、伊藤さん。多分座れば大丈夫です。